織田の侵攻を食い止めねば。しかし信長殿がいないのが気がかりだ。織田信長は本陣に控えてるんだろう。ならそこを目指して突き進むだけだ。とその前にまずはあそこの味方を救わねえとな。長政と義景様、両家の総大将と共に戦い抜かねばな。京極丸で敵を食い止めれば義景様も安心のはず。よし、やるぞ。そういや、安兵衛から指示受けてたな。よし、撤退だ。え、浅井にいるのはもしかして光秀さんだ。元気そうでよかった。光秀さんがいるとなると敵の兵力と動向を見積もり直したいな。みんな頼んだよ。救援感謝いたします。お前はさては織田の手下だな。覚悟しろ。残念、潜伏を察知されたか。鹿之助のおかげで残りの伏兵も特定できた。直ちに残らず切り捨てよう。さてと、俺たちはここから攻め上がろうか。お前ら支度を急げ。これでどうだ。そろそろ次の策に取り掛かろうかな。信長様の準備も整うといいけれど。頼んだぞ半兵衛。おいらは浅井の大将をやりに行く。開門。あっちゅう、蹴取られたか。仕方ねえ、あんたはここで撃たれる。これで脅威の目は残らず冷たか。敵の攻撃緩む気配がありませんね。こちらも一層警戒を強めましょう。やったな。この調子で突き進むぞ。京極丸を落とす。者ども続け。敵が進軍してくるみたいだ。日光陵が全員倒してやる。だおいらが相手だ。俺たちの邪魔はさせねえ。こいつを倒して本陣への道を開くぞ。まあ足止めくらいにはなったろ。一旦下がるとするか。開門。覚悟しよう織田信長。信長がいない。奴は一体どこへ。兄様はここにはいないよ。あなたの相手はこの私。覚悟して。くそ、やりづらそうな相手だが、あいつを倒して本陣を制圧するぞ。そろそろ音を上げても良いのだぞ。一人で守るのは辛かろう。諦めるもんか。京極丸を守るんだ。救援コン。鹿之助は窮地。急ぎ助太刀に向かわねば。負けたまんまじゃ終わらないから。
精一杯戦ってるみたいだ。俺も頑張らないとな。本陣が落とされただと？この砦も危ないぞ。逃げろ逃げろ。開門。信長殿の所在も気がかりだが、今は北方で戦う鹿之助の助太刀が先決か。開門。想定以上に敵の兵数が多い。減らしておかねば後々苦しめられそうだ。来たね。いいよみんな、姿を現して。お願い。やー、平凡。副兵か、敵将ともども倒して進め。あんなに振るってんだ、絶対に負けられねえな。歩く。これでどうだ。手間取って鹿之助の助太刀に遅れるのはもってのほか。敵の倒滅を急ぐ。とどめの一発。久しいわね、年末。やさか私に刃を向けるつもり。敵として間見えし以上、穿ち抜くほかありませぬ。ごめん。止めの一発。もう一丁やるか。俺が敵を止めたろ。さっきは仕損じたが、次はやったるぞ。開門。分かった。次から次へと。邪魔するならば切り捨てねば。これで憂いなく戦いに臨めそうだ。みな狂っているようですね。私も今できることをなさねば。迂闊に突出しよって覚悟せよ。甘く見ないで。悔しいがここまでか。邪魔をしないで。分かったよ。うがち抜けたか。助太刀の子を武働きにてお返しいたす。それがしは長政様の護衛に回らん。これで長政殿への脅威を打ち払えたか。災いは残らず穿つが我が務めゆえ、より一層奮起せねば。狙うは浅井が大将、長政だ。者ども進め。今度は絶対に負けないんだから、覚悟して。浅井長政、甘く見ないで。私ここまでなので。
合やるわ。だがそれ式で俺を倒せると思うな。私がやるんだ。競り勝てたみてえだ。だがやっぱり織田は強いな。ああ、信長殿、俺は強くなれていただろうか。